急で、辺りが暗くなり、海と空を隔てるのは船と灯台の光だけとなった。海へ流れる川は見たことのない銀色に光り、動物たちは寝床を作った。太陽が沈んで見えなくなった景色のように、捕まえた真実もすぐに分からなくなってしまうのだ。次に見つけた時は仕留めてしまおうと誓った。
美意識の解体。無限を描くそのダイナミックなリズムでさえも逸脱する創造の破裂。愚者みたく進め、時空のマグリット割りがちの心情。
舞台の幕開け、目をつむっている者、祈る者、手を握り合う者、それぞれが集中に入り、袖幕は神聖な空気に包まれている。永遠を切り取るロスコの中で、袖幕は深い海、私たちは魚のよう、溶けてしまうような目がくらむ光の舞台。何かを感じさせるものを逃したくない。一瞬のために心を震わせている小さな袖幕の魚たち。自分で起こす。打ち壊し散らかさないと何が始まるという。闇の中から生まれる。すべての山に溺れ、
祝福の花を。金色に染めていった。